今日は岩国市から島根県の津和野に向かう道、国道187号線沿いにある東部森林組合の一角でピザを売ってるんですよね。コッチネラ、コッチネラ、イタリア語でテントウムシって意味みたいです。ジビエからメガヒラマイタケやカラスミ、いろんな種類のピザがあるんですけど、シンプルにバジルとモッツァレラのピッツァにしました。本格的なピザ窯があって凝ってるんですよね。ほら、注文は外からなんですけど、イートインスペースが森林組合の一角にあります。薪ストがあって、エアホッケーとビリヤードとか木で作ったのがある。私はテイクアウトにしたんですけど、実は私のホームのキャンプ場の不確かのすぐ手前なんですよね。ちょっとね、みんなに買っていきます。おー、切ってある。バジルの風味ともちもちの生地とモッツァレラがたまりません。